趣味で中華ガジェットを研究している大原でございます。今日は、セキュリティですね、スマホの。セキュリティというのは情報セキュリティとかそういうことではなくて、画面内指紋認証とか顔認証とか、いろいろあるじゃないですか。その認証システムが何がいいのみたいなことをお話ししていこうと思います。で、まあ、いろいろあると思うんですけれども、結論としてはですね、やっぱり個人的には画面内指紋認証がおすすめだったりします。まあ、ハイエンド帯の Android で主流だから、それおすすめしてんだろうって思うかもしれないんですけれども、まあ、いろいろ理由があるわけですよ。で、一番わかりやすい理由としてはですね、ここの親指でロック解除できるっていうところが個人的にはでかいのかなと思ってます。当然スマホってこうやって持って操作するじゃないですか。手で持って親指で操作すると。なんで、その、スマホで親指で解除して、その延長線上でそのスマホの各種動作ですね。なんかブラウザとかアプリ使ったりっていうのを始められるっていうのが個人的にはね、非常にいいんじゃないかなと思います。例えば、側面型の指紋認証とかってありますよね。こういう、まあ、コースセンス8を例にとってますけれども、比較的ミドルとかミドルハイぐらいで、多いのかなという印象があります。で、これはね、結構押す声みたいな大きくて、逆に画面内指紋認証ってあんま精度良くないし、みたいな声多いと思うんですけれども、画面内指紋認証、個人的にはちょっとね、微妙かなと思います。側面です。側面指紋認証。なぜかというと、確かにね、これ精度はいいんですけれども、ここで解除しないといけないじゃないですか。で、電源ボタンって押すかなって思うかもしれないですけど、普通あんま押さないんですよね。例えば持ち上げて起動とかダブルタップで起動とかっていうのが最近のスマホでは主流ですから、電源ボタンを押さないと。なのに、電源ボタンわざわざ押さないといけないっていうのが、ちょっとね、めんどくさいと。2ステップ必要になっちゃうんですよ。ここ押してから操作を開始する。まあ、こっちで解除、そうか、こっちで持って、解除できるっていうのが理想であると思うんですけれども、場合によってはこういう、その親指を電源ボタンに当てる持ち方になるときもあるじゃないですか。で、その時に、ね、ここで当ててからまた開始しなきゃいけないっていうのがね、まあ細かいだろうって思うかもしれないですけども、意外と違いとしてはあったりするんですよ。で、かつ、この側面ってね、指が結構うまく当たらなかったりとか、角度がバラバラだったりするんですね。なんで、こう、うまく当たらなかった時に、結局、弾かれちゃうっていうことが多くてですね、個人的には、その辺はあまり良くなかったりするんじゃないかなと思います。あとは、まあ余談にはなりますけれども、背面型みたいな、最近あんまないですけど、そういった指紋認証もありますよね。まあこれも確かに、動作自体は物理型の指紋センサーなので、早いと。いうのはあります。また、どうしてもデザイン的にケースとの親和性が良くなかったりとか、なんかデザイン的になんか微妙な感じになっちゃうんで、最近は減ってきてるんじゃないかなと思います。おそらく直近で採用されたのは OPPO の Reno 5A とか、そこら辺ですね。あと Pixel の 5A とか、なんで少し前のモデルになってしまうのかなという感じですね。まあこれはあれですね、机に置きながらロック解除ができないっていうのはちょっと最大の痛いポイントなんですかね。ただ、個人的には側面の指紋認証よりは、なんか意外といいのかなとか、思ったりもしてます。で、最後が、まあ、これは一番、こう、世間的にはメジャーかもしれないですけど、顔認証ですよね。iPhone とか、あと、ファーウェイのスマホとかね、が主流だったりもしますと。で、これ、まあ、いいところとしては、もちろん、顔なんで、セキュリティ性は非常に高いと言われております。まあ、指紋に関しては、厳密には、あれ、偽造って、まあ、できなくはないんですよね、らしいんですよ。まあ、指紋認証も、例えば、超音波式の指紋認証とかだと、一応あれも 3D で撮ってるんで、なかなか偽造は難しいんですけれども、まあ少なくともね、顔は相当偽造するのって基本的には難しいと。特に 3D の顔、3D ですね。2D はあまり意味ないと思うんですけど、3D の顔認証が、そういうのがありますよと。まあただ、個人的に気になるのがですね、これも机を置きながら解除っていうのが少しめんどくさいんですね。こうやって机があった時に、解除するにはこうやって覗き込まないといけないじゃないですか。でこれがなんか、なんですか、仕事してる時とか解除するの意外とめんどくさいのかなと、思っちゃったりもしました。あとはまあ、あんまないかもしれないですけど、満員電車の中でスマホをどうしても解除しなきゃいけない時とかってあるじゃないですか。で、そういう時にこうなってるんで、しっかりこう、顔を当てられないじゃないですか。スマホに対して顔を向けられないと。そういう時になんか個人的には不便なのかなと。いう感じがしました。それ以外 3D 認証で個人的に気になるのが 3D 顔認証を使うときってこの持ち上げて起動するみたいな機能がこの前提になってくると思うんですね。で、そうなったときに意外と持ち上げて起動する機能ってなんか誤操作みたいのを招きやすいんじゃないかなと思います。例えばポケットを入れてるときとかカバン入れてるときです。ポケット入れてるときはなんか近接センサーかなんか働いて起動しない設定になってると思うんですけど、カバン入れてるときとかになんか間違えて起動しちゃってて、で、懐中電灯がついちゃったりとか、あとは緊急コールが最悪になっちゃったりとか、カメラが起動しちゃったりっていうことが iPhone 使ってて何回かあったので、その辺も気になるところかなと思います。指紋認証であればそういったことはないのでね、まあ、
後で持ち上げて起動するみたいな設定にしてない限りはそういったことはないのかなと思います。はい。で、あとは、まあ一応その、先にお話ししておくべきだったかもしれないですけど、顔認証って、前提2つあるんですよね。iPhone みたいな 3D の顔認証ですね。こういったでかいセンサーが入ってるタイプ。あと、ファーウェイとかもそうですね。でかいセンサー入ってると思いますが、これに加えて 2D の顔認証ですね。これも完全にカメラだけで、インカメラで機械的に 2D で撮ってるみたいなものもありますと。まあ、ただこれに関しては、本当に使うべきなのかっていうのはちょっとあって、まず暗い場所で使うことができま、まあ、どれくらい暗いかっていうところにもよると思うんですけど、使うことができません。まあ、あとセキュリティ性も非常に、弱いですよね。まあ、一応理論上は写真をこう向ければ解除できてしまう可能性があるので、そこまでちょっとね、あまりよろしくないんじゃないかなと思います。まあ、そんな感じで画面内指紋認証ですね。確かに、精度がっていう話あると思うんですけれども、どっちにしろこのしっかり親指をこの向けるじゃないですか。だから多少精度悪かったとしても、なんていうんですか、修正が効くというか、うまく当たらなくても、そのまま引き続き動作続ければ、まあ修正できますから、そういう意味でもいいんじゃないかなと思います。まあなんで、例えば iPhone SE3 とか、iPhone 8 とか、今ね、こだわって使ってる人いるじゃないですか。そういうのも、まあ一定の合理性はあるんじゃないかなと、私がどうこう言うことはないですけれども、そういうのはちょっと感じますね。あれって基本的にはホームボタンで指紋認証を解除するっていうことだと思うんですけど、それも、ここで、当然持って、解除できるわけじゃないですか。まあ、あれに関してはちょっとベゼルがさすがに大きすぎるので、ちょっとで、その代償が大きすぎるんじゃないかっていうのはあるんですけれども、やっぱりそこのね、親和性の高さっていうのはあるんじゃないかなと思います。顔認証も、あれですよね。一回顔を向けるっていう動作が、まあ、基本的には大体スマホって顔に向けると思うんですけど、100% 向けるとは限らないんですよね。だから、そういう意味で、親和性が 100% ではないっていう感じでした。はい。まあ、今回はそういったちょっとしょうもないというか、話ではありますけれども、まあ、参考になればと思います。